去年の、まあ、グランドスラム東京、気持ちとしてはもう優勝する気持ちでやっぱ試合したけど、まあ、1回戦で負けてしまったってところで、気持ちの部分での準備も次のオリンピックを目指していくって上で足りなかったし、その体の部分でも、うん、そのオリンピックを本当に狙うつもりがあるのかっていう体の状態でその試合をしてしまったっていうところで負けてしまって不甲斐ない気持ちもあったし、まあ、そこで今一度その柔道に向けて柔道に対しての気持ちをまあ作り直すってところでこの1年間やってきたけど、まあ、次のグランドスラム東京があのパリオリンピックの選考って考えた上でもかなり重要な大会になってくるから、まあ、そこにこれまでの全てをぶつけるもうつもりで、確かにパリオリンピックに出て2連覇することが一番の目標にはなるけど、まあ、この次の東京グランドスラムで勝たないと、まあ、その道もなくなってしまうわけだから、パリパリって考えるんじゃなくてグランドスラムに向けて全身全霊を持って臨むと、もう畳の上では俺が一番強いんだってことを証明するために、まあ、試合をしていくだけかなと思ってます。Hold me close till I get up. Time is barely on our side.